やマジで本当すごい。インフォメーション的なと思いましてちょっと確認しましたが、次のライブはございません。今のところ決まっておりません。どしどしお誘い合わせくださいませ。はい。お誘い合わせおかしい。またほら日本語喋れないと思われちゃう。頭悪いだけなのに。いやばい。あれ今もうないっていうので収まってたのに新しいです。ごめんなさい。9月11日に、下北沢カラードジャム聞こえますよね。ワンマンだそうです。知らなかったって嘘です。はい。忘れてましたね。そうです。はい。ちょっと入れ替わったりしたところで、最後の曲へ参りますので、はい。次でもう出し切ってください。この後ありませんので、はい。いやもう健康的に日曜日なんで。嫌だね、なんか言い方が嫌ですね。嘘。ほらタムタムは終わりますけど、ね、DJ もありますし、バーは空いてますんで、はい、お願いします。多いんでメンバー紹介をちょっと省略させていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。まるちゃん3本吉岡。ごめんなさい、まるちゃんはちょっとうちにいないんですけど、人違いあります。まるちゃん違いますか。こっちかこっちだよね。まるこねちゃんか顔の丸いねまるちゃんか。じゃあいいか。